ほら、ちょっとしっかりやれよ。今日の目標は？腰を落として粘る。粘れ。はい、今日の目標は？3周走と3000をタイム、守って滑り切ります。よし、頑張れ。はい、今日の目標は？コーナーでもうちょっとパッパッといってる。切れよくな。はい。言えるか？はい。あ、今日の目標は？言うとじゃねえ。はい。バンクになれる。おお、いいね。いっぱい使ってね。バンク使ってください。はい、今日の目標は？コーナーのダッシュの時、細かく。コーナーをそうだね。よし、リズムよくな。はい、今日の目標は？練習で早く行け。おお、早く行くか。よし、頑張れよ。はい、今日の目標は？直線でもスピード上げられるように頑張ります。おお、そうだね。よし。はい、今日の目標は？アウトからしっかりバンク使って抜けるようにする。よし。はい、今日の目標は？ストレート幅を持ってスケートできるようにします。はいよ。はい、今日の目標は？小春についていけるんだ。おお、頑張れ頑張れ。よし。オッケー。5.2 5.2 4.6 4.1 あと8回ごめんあと8回 2.3 1.3 0.7 3回 9.9
7.8。2回。ラスト 8.1。後ろ来たぞ。最後まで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 。あと4回。7.0。あと8。
はい、ゴール。自分の腰の位置が横に動くように。4月からスピード練習してくるから。行っていいよ。ここまでここまでここまで。はいよ、オッケー。ゴー。
げる投げる